はい、こんにちは、スプラートエデンの梅ちゃんです。今日はベロちゃんがマジでアホなこと言ってるんで。何がアホなこと？マジやばいから。今沖縄にいて、なんで沖縄に来てるかって言ったら、東京が寒いから。うんね、沖縄に来てんだよね。そうだね。今1月でしょ。そう。ベロ、なんつったの？長野に行きたい。何しに？スノーボーに、シーに行きたい。雪見たことないんだよね。そう、見たことがない。死ぬよ。無理だよ、長野。え、そんな寒くないじゃん、多分。バカだ、マジで。そう、今寒い。本当はもう、なんか、ジャケットということで、マジお金使っていいから、長野で、多分耐えられるだろうという服を買いに行きましょう、ドンキの。買い物行きます。はいよ。バイバイ。あ、大丈夫、それ大丈夫。いろいろ買ってきたんだけどね。あ、一緒に買いに行ったんだけど、これでいつも常に着てるって多分思ってないから、これを全部着るんだよっつって、ドッキリしたいと思います。ということで、今から別のオープニングを撮ります。はい、こんにちは、スプレーアートエデンの梅ちゃんとベロちゃんです。ということで、ベロちゃんに冬はどうやって過ごすかっていうのを教えていきたいと思います。うん、よし。じゃあ切るよ。切るよ。今？今なんで？切る練習。え、でも多いじゃん。え、多い。いや、切れる、切るよ。え、これは3日分も、え、1日分だよ、これで、2人で。え、はい、来て。これがマジ長野ですよ。うそー。これだと、無理無理、え、無理。早く、無理。長野に行くの？無理。どうした？なに？寒い？もっと？あ、じゃあ温めたよ。あ、顔出して、はい、いいよ、取っていいよ。取っていいよ。届かないの？早く取れよ。本当に？今回はもう長野に行かないで、沖縄の冬で過ごします。違う、もうチケット買ったから、明日行くから。そのチケットはちょっと見えない。行くよ。見ないふりする。はい、じゃあねー。